細川聖也の肩を借りてベンチに戻る立浪監督。年なんで段差に気をつけないと。細川には頭上がらないね。抱きつきそうですな。今年の監督ほんとずっと嬉しそうだよな。これはさすがに気分上々な立浪和義くんです。お願いですのでベンチのマスコットしててください。立浪ってさよならの時もそうだけど細川のことめちゃくちゃ好きだよな。こういうとこは好きだわ。今夜はこれでいいや。くさ、なんやこれ。会場を沸かせるタッツン。クソこらやんけ。優勝するチームはこういう試合で勝ちをもぎ取るんやで。正直前の逆で7回終了した時点で完全に負け確定かと思ったわ。でもこれが今のドラゴンズだ。そして首位もキープ。ナイス首位固め。今年は久しぶりに巨人と優勝争いしてほしいわ。これ逆転勝ちできるの強いわ。好調キープで首位もキープや。みんなで繋いで、みんなで勝ち取った。今シーズンヤクルト戦初勝利。どしたん今年のドラゴンズ。序盤のチャンスに点取れなかったし、今日流れはヤクルトかなって思ってたけど、まさかの逆転勝ち。ドラゴー、去年は負けてたらズルズル連敗しそうな雰囲気があったのに、やっぱ何か今年は違うんやな。ドラゴー、最後まで諦めないでよかった。2点差を逆転だなんて、ほんと強くなったな。今日は誰かが欠けてたら勝てなかったくらいみんなが繋いでくれた。連敗しないこと、これが重要だでよ。苦しい流れの中、よく勝ち切ったわ。あとは周平が軽傷であることを願う。今日勝てるとは思わんかった。勝つの清水斎藤を使わずに勝てたのでかすぎるやろ。小笠原のピッチングが良すぎて野手陣気負いすぎ。これはチーム若いなぁと思ったら一瞬の隙をついて逆転。大ってほどでもないが逆転するとは思ってなかった。すまん。完璧な負け試合やったんやけどな。これひっくり返せるのは相当すごいわ。